先日、大坂なおみ選手がビクトリア・アザレンカ選手を倒し、2年ぶりの全米オープンでの勝利を手にしました。海外でも、やはり大きな反響がありますので、現地の記事を紹介します。要約元はこちら。なおみ、大坂、セズ、シー、ウォー、ナナ、マスクス、アバウト、ブラック、リブス、デュアリング、ディス、イヤーエス、US、オープン、トゥ、メイク、ピープル、スタート、トーキング。その際、黒人差別の抗議活動として、犠牲者の名前の入った黒のマスクを着用したことも、大きな話題となりました。大会が開幕した際、彼女は、これらのマスクでメッセージを伝えたいと表明していました。そして、たとえソーシャルメディア上であっても、意識が高まれば、より多くの人が彼らについて話す機会が増える、と語っています。彼女が、このように決意を持って挑んだ大会で決勝まで進み、全7枚のマスクをすべて披露することができました。8月31日に、全米オープンのトーナメントがスタートし、ブレオナ・テイラーさんの名前の入ったマスクをして入場しました。テイラーさんは、救急士として働く26歳黒人女性でした。警察は、テイラーさんの自宅が麻薬取引に使われているとみて、家宅捜索としてドアを壊し突入。居合わせた恋人が侵入者だと思い一発発砲したところ、警察から計20発の発砲を受けました。テイラーさんは、そのうち8発を受け射殺されましたが、テイラーさんは捜査対象ではなかったのです。それから、試合を勝ち進むたびに、彼女は、異なるマスクを披露しました。エレイジャ・マクレーンさん、アマット・アーバリーさん、トレイボン・マーティンさん、ジョージ・フロイドさん、フィランド・カス・スティールさん、ダラル・ライスさん。大坂選手は、試合後のインタビューで、この行動は、私の基盤の上で、不正義に抗議し、ブラック、リブス、マター、黒人の命は大切だを主張するためだと語っています。また、このインタビューでは、記者からマスクについての質問も受けています。7試合に出場し、7枚のマスクで7人の名前を披露しました。あなたが送りたかったメッセージは何でしょうか？と、彼女は、あなたは、どんなメッセージを受け取りましたか？大切なのは、人々に、これから対話をスタートさせてもらうことだと答えました。このインタビューの最中、司会者がある動画を流しました。それは、大坂選手が名前を挙げた黒人のうちの一人であるトレイボン・マーティンさんの母親です。彼女は、あなたがしてくれたことはとてもパワフルだ。私の家族への支援をありがとう。心の底から感謝しています。と語りました。大坂選手は、ビデオを見ながら涙をこらえているようでした。この様子はソーシャルメディア上に拡散され、大変話題となっています。そして、F1 の世界スターであるルイス・ハミルトンも、トスカーナ GP を優勝後、テイラーへの支持を表明しました。大坂選手に共感したのでは？と言われています。このように、黒人差別への抗議活動は少しずつ広まっていくのでしょう。この大坂選手の勇気のある行動についての海外の反応をお伝えします。海外の反応。大坂なおみのスピーチは最高だった。あのスピーチを聞いた後、彼女を愛しく思わないことはないなんで、どうしてもできない。なおみがしたことは、とても素晴らしいことだ。でも、一方で、被害者側の事情しか報道されないのは良くないと思う。差別は良くないし、行き過ぎた取り調べも良くないが、事件も一つ一つ事情が異なるから十分に検証してほしいし、すべてが黒人差別だという認識も良くないと思う。ナオミ、君がルイス・ハミルトンに影響を与えたのか？誇りに思うよ。ルイスとナオミがもし負けていたら、このメッセージはうずもれていたのかもしれない。でも、勝者であるこの二人のパワフルなメッセージを無視することは誰にもできない。自らのプラットフォームを有効に活用する例があるとするならば、それはルイスとナオミだ。マスクをしてくれてありがとう。試合のすぐ後に、テイラーに関する記事を読んで、今も胸を痛めている。
その当時にこのニュースについて知るべきだった。昨日から彼女の名前を忘れることができない。あなたの努力に感謝し、スピーチを忘れない。そしておめでとう。彼女の勝利後のスピーチを全員が見るべきだ。照れながらも愛惜しく優しく考え抜かれたものだ。あなたの戦いは強く美しかった。とても励まされたし奮い立たされた。あなたは世界を変えるかもしれない。彼女の取った行動はとても勇気のあることだ。しかし私は議論なくして全ての黒人が守られるべきだ、全て差別だという風潮には同意できないね。7人の犠牲に涙が出る。会場の日本の国旗を見て、彼女の行いはまさにその国を象徴しているようだった。おめでとう。そして日本をこんなに誇らしく思わせてくれてありがとう。大阪のシャイで繊細なスピーチは大声で話し続けるものより良いという素晴らしい例だ。白人の命もヒスパニック系の命も大切だ。全米オープンの優勝おめでとう。勇敢なあなたのスピーチは私に全てを教えてくれました。シャイな話し方だが、偉大なあなたの思いを私たちは確かに聞きました。みんながナオミについて話している。最高の日本人だ。ナオミは素晴らしいアスリートであり素晴らしい人間だ。私たちのために立ち上がってくれて本当にありがとう。私の感想、海外ではこのような発信力のある彼らの勇気ある行動を支持する意見が多いです。スポンサーを気にして差別問題などには意見を述べない方も多いようですが、大阪選手はとても意志が強く感じます。そして他国に比べると日本ではあまり取り上げられていないブラック・リブス・マター、黒人の命は大切だですが、私たち一人一人が何かを感じ対話のスタートとなることを彼女は望んでいるようですね。まずは何が起きているかを知るというだけでも大阪選手の言う対話のスタートなのかもしれません。一方で日本ではすごく人種差別が少ないという意見もあります。日本国内だけでも偏った情報になることも多いですから、あまり関係のない異国の問題を大きく取り上げすぎるのは違うと思いますが、何か若い人たちへのメッセージにはなるのかもしれませんね。